しほにゃんのくまの天女座チャンネル。はい、しほにゃんです。今日は国際交流基金の招待でインドネシアに演奏に行った時のお話です。私たちはオーストラリアからインドネシアのジャカルタへ一気に飛びました。みんなのアイドル的な存在になった常川先生に、先生インドネシアも一緒に行こうよと言うと、君私を待っている患者がいるんだよと遠くを見つめるような目をして、残念ながら日本に帰ってしまいました。確かに先生は名医です。インドネシアバリ島はヒンズー教ですが、ジャカルタはなんとイスラム教で全く違います。どこでも馴染む私たち、すっかり街の雰囲気に溶け込んでいますね。 NHK の美の回廊を行くのインドネシアのボルブドゥールの音楽制作をしましたが、ボルブドゥールはこの何年か後にまた自費で行くことになります。今回演奏するのはグラハ・バクティ劇場です。友人の藤尾理恵さん、この方は絵描きさんですが駆けつけてくれました。ちょっと残念ながら亡くなってしまった方です。ここにコンサートの表示があります。私が立っている右側が私たちのコンサートの看板、全部手書きです。美しい文字で書かれています。志保矢吹の名前もありますね。前日のリハーサルをしている時に、なんとすごい劇場なのに雨漏りがして、内山さんっていう方のウッドベースの上に雨がてんてんてん。またリハーサルをしようと思うと、スタッフ全員がラマダンという断食のようなもので、5時まではご飯が食べられないので5時からご飯を食べに行ってしまい、全員スタッフがいなくなったのでした。やっとリハーサルが始まったと思ったら、電圧の安定器スライダックを触った人がいて、なんと電圧が上がりすぎて私のシンセが壊れてしまいました。インドネシアは状況がわからないということで、なんと劇場を3日間抑えていたために、なんとか対応ができて本番の日を迎えました。なんでもインドネシアではおしんが大流行しているということで、私がまず着物で登場しただけでやんやの喝采で、その上に生さやおしん、私はおしんですと言ってめちゃくちゃ受けました。あと即興演奏の時に海というタイトルが出ました。私はイントロを弾いて、今からメロディーを弾こうかなという時に大拍手が起こりました。普通ありえないんですね、曲の途中で拍手をするなど。それでなぜ今メロディーに入ろうとすることがわかるのか、すごい感性だなと思いました。またトンちゃんが登場して歌う時に、さやスワミニャおしん、おしんの旦那ですと言ってやんやの喝采を受けました。そして最後にテレマカシーありがとうと言うと、またまた受けました。私たちは大受けしました。そしてソニーさんというインドネシアの友人を紹介して、彼は空手のチャンピオンですというふうにインドネシア語で紹介したつもりが、パンガンとパングンを間違えて、彼は空手のチャンピオン焼肉と言ったそうで、大爆笑が起こりました。私は笑われている意味が分かりませんでした。コンサートは大成功しました。インドネシアで最も権威があるコンパス紙という新聞社が私のことを紹介してくれました。彼女は心と体を鎮める暗示的な力を持った音楽を披露してくれた。志保は鬼太郎富田に続く第三世代のシンセサイザー奏者であるという大変名誉な紹介のされ方をしました。一緒にジョイントした中村達也さん、日本屈指のドラマーです。この方とは何十年か後に再会して、天女座でも中村達也ジャズバンドということで演奏を何回かしていただきました。オーストラリア、シドニーからキャンベラ、
そしてインドネシアという長いツアーが終わりました。素晴らしく成功して私たちは嬉しいです。これはサックスのアニヤン、トンちゃんに膝枕。打ち上げでは豚しゃぶしゃぶでしたが、私は豚しゃぶをじゅーっと湯の中につけていたんですが、皆さん軽く炙っただけで9人中7人がなんと A 型肝炎になりました。帰国後、トンちゃんの様子がおかしくて、やる気が出ない、体調がおかしいというので、名古屋の常川先生に見ていただいたら、君これ A 型肝炎だよと鬼の首を取ったように誇らしげに笑いながら言うかという感じでした。なんとか急性だったので、トンちゃんは2週間後には回復しました。このコンサートツアーは国際交流基金の招待だったので、全部お膳立てしていただいてとても楽でしたが、その後はずっと自分で全部立ち上げるという大変なコンサートが続きます。とりあえず今日はインドネシアのコンサートのツアーの模様をお話を聞いていただきました。ありがとうございます。またぜひ次回もよろしくお願いします。